2月16日の宇野塾通信をお送りしています。今日は資源ナショナリズムを取り入れるインドネシア3日目です。同じ金属は2つとないことを発見しようとしている。ボーキサイト製錬所はニッケル製錬所よりもコストが高く建設も難しい。地元企業は約18兆ルピアの資金調達に苦労しており、政府は銀行に対して建設希望者に対してより寛大な条件を提示するよう働きかけている。また環境破壊に対する罰則もを含む環境規則を緩和しコスト削減を図っている。政府は8基のボーキサイト製錬所を建設中と発表しているが、そのうち数基は長い間不具合や遅延に悩まされてきた古いプロジェクトであると、ボーバーグループアジアのアーマッド・シャリフ氏は言う。すべて中国からの投資である。スリスチャント氏によると、中国企業だけがアルミナ生成に投資することにやむを得ないと思っている。コロンビア持続可能な投資センターのディレクターペリーヌ・トレダノ氏は、インドネシアは中国への経済的依存を高めることが賢明であるかどうかを再考する必要があるという、まあ中国に偏りすぎているということですね。ニッケル産業を参考にすれば、新しいボーキサイト製錬所では中国人と現地人を雇用することになる。1月14日にはスラウェシ島のニッケル製錬所で中国人とインドネシア人の労働者が大乱闘し、2名が死亡、71名が逮捕された。インドネシアの資源ナショナリズムは国際貿易ルールに抵触する危険性をもはらんでいる。 WTO は11月自国のステンレス鋼産業に打撃を与えると懸念する欧州連合の提訴のインドネシアのニッケル輸出禁止についてのについて不利な裁定を下した。しかしジョコビッチはめげない。これが私たちのやりたいことだと。ニッケル製ボーキサイトの方がニッケルよりも工場建設金がかかると。で、18兆ルピア、12億ドルのその建設に苦労していると。それから実際にはですね、何機か8機建設中だけれども、古いものもあってなかなか完成してない状況だと言ってますね。で、実際にはそのアルミの生成所の投資は全て中国なんで、中国だけっていうのはやっぱり問題があると。で、ボーキサイトも同じようなことになって、まあ実際にはニッケル製錬所では中国人とインドネシア人が今年乱闘事件を起こしていると。それからあとニッケルについてですね、輸出禁止、鉱石の輸出禁止っていうことに対しては、欧州の裁判所がそれは問題だというふうな裁定を下しているけど、インドネシアはそれに従おうとしないということですね。